佐賀市大和町でハウス栽培の金柑の収穫が本格化しています。町内でハウス2棟およそ10アールに金柑を栽培している宮添俊明さんは、今年は例年よりも収量が多く出来もまずまずと話し、たわわに実った黄色い実を一つ一つ丁寧に摘み取っていました。皮が硬く酸味や苦味のある露地物に比べて薄皮で甘みがあり、調理をせずそのまま味を楽しむことができます。大和町のハウス栽培は1994年から始まり、現在では20戸の農家が275アールで栽培しています。 JA 佐賀大和中央支所によると、今シーズンは関東を中心に45トンの出荷を見込んでいます。県内では佐賀市内の農産物直売所そよ風館やまほろば市場などで販売しています。